もんじゃ、もんじゃ、もんじゃ。お前が途中で勉強やめるなんて、よっぽど腹が減ってたんだな。まあ。っていうか、勉強になってなかったし。ああんたも嬉しそうだしね。何？あれドキドキしねえ。あれなんでだこの間も思ったけど、俺全然お前にときめかねえ。なんでだろうな前はあんなにドキドキしたのになでも、雫のことは大好きだぜ。おい早く行こうぜ、雫。え？